長期化しているトヨタの一部工場の稼働停止、しあさって26日に全面再開する見通しです。系列のバネメーカー中央発條の工場で今月16日に起きた爆発事故で部品の供給が止まった影響で、トヨタは今日もグループの6つの工場、合わせて8の生産ラインの稼働を停止していました。トヨタは先ほど部品調達のめどが立ったとして、明日から高岡工場など5つの工場の合わせて7つのラインの稼働を再開すると明らかにしました。残る岐阜県各務原市のグループ会社の工場もしあさって26日に再開するということです。